皆様こんにちは。今回は純正のルームミラーを丸ごと外して交換するタイプのミラー型ドラレコを最近中古車販売のバディカと提携になったことでニュースになった出張整備サービスをやっているセイビーさんにお願いして初めてオートバックスなどのお店ではなく駐車場に来てもらいその場でミラー型ドラレコを出張取り付けしてもらったんですが思ってたよりめちゃくちゃ便利で間違いなくこれから流行ると思うので今回の動画では出張取り付けって実際どんな感じなのか何がそんなに便利なのか出張取り付け当日の実際の様子をお見せして動画の後半で予約の取り方や気になる料金についてご紹介しますのでぜひ最後まで見ていただければと思います。本日実際にドラレコを取り付けてくださるセイビーの整備士深野さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。セイビーの深野と申します。はい、お願いいたします。お願いいたします。じゃあちょっと簡単に自己紹介してもらっても大丈夫ですか？日産ディーラーで3年勤務後独立して20年になります。ネットでセイビーを知り整備士から見てめちゃめちゃいいサービスだなと思って応募しました。ありがとうございます。ちなみにセイビーの整備士になるには審査があって合格率 20% と聞いたんですがそんなシビアなんですかね？そうですね。元ディーラー工場長だったりベテラン整備士が多くて整備に登録している人はめちゃめちゃレベルが高いと思います。なるほどですね。ありがとうございます。取り付けてもらう側としてはめちゃくちゃ安心できます。それでは早速よろしくお願いします。よろしくお願いします。こちらの革はちょっとかけさせていただきます。はい、お願いします。でこんな感じで作業前に車の傷とかがないかっていうのを全て確認してから作業に入ってもらえますね。ここまで事前にチェックする整備会社ないと思うんでかなり信頼できると思います。それ多分今回その取り付けてもらうやつがミニ平型になってて、はい、僕の車が多分ミニ平型じゃなくて、はい、端子が違うんで僕そこつくかなと思ってたんですけど多分つかないと。そうですね、つかないんで、はい、こちらちょっと用意していただいてるものがあるんですけども、はい、小さい方のヒューズですね、はい、これをつけるんですけども、これは整備の方でも用意させていただいててサービスで取り付けさせていただいてるんで用意していただかなくても大丈夫です。はい、めちゃくちゃ楽ですね。そうですね。別で買わなくてもそうですね、取り付けてくれる。そのままこのままでも大丈夫ですね。はい、で今回はこちらの方をちょっとカットさせていただいてこれを取り付ける形になります。わかりました。お願いします。はい、お願いします。ここで補足なんですが、車によってヒューズの形が違ってまして、ミニ平型と低配ヒューズの2種類あります。ドラレコの電源を取る駐車監視用の電源ケーブルが別売りで、ほとんどのメーカーから売られてるんですが、結構ミニ平型になってることが多くて、僕の車はスズキのスイフトで低配ヒューズになってて、端子の先の形が全く違うので、駐車監視ケーブル買ってそのまま取り付けできるケースがなかったので、こういった端子の加工が必要になりますね。まあ見てもらったらわかりますが、全然自分でできる気がしないので、プロに丸投げが安定ですね。もし端子の先が違ったとしても大丈夫ね。はい。僕もそれ何買っていいか分かんなかったんで、はい、とりあえず Amazon でぽいのを買っとったんですけどでそれを端子の先を変えとるっていうことですよね。そうですね。はい。これ素人がやるのって結構難しい。そうですね。工具もやっぱりいろいろありますんで、はい、やっぱり難しいかな。ですよね。そうですね。電気のことなんでね。そうですよね。なんか変に触って、そうですね。壊れるとかもネガティブですもんね。はい、ですね。これでもヒューズのあれが外れたっていうことですね。そうですね。このまま使ってもよかった。あ、これは使わないようにっていうことだったのか。それ多分、前もう一個古いドラレコがあったんですよ。はい。でそれをなんか前の業者の人が取るのめんどくさいとか言っててそのまま放置してるみたいな感じかな。多分だいぶクリップが緩んでますね何度も外してるんやろうから。そうですね。僕も何回か外してるんで。ね。はい。やっぱこういう内張りとかってなんか剥がしたり結構する機会あるとガバガバになってきます。ですね。ガバガバになってもクリップがダメになってきたり、下手したら本体カバーの本体自体があかんようになってくることもうそうなったらあれですかね。D ライってそこのパーツ買って。そうですね。交換しないともうガバガバになって、外れたり音が鳴ったりするんで。やっぱなおさらそう素人が適当にやるんじゃなくてプロにお願いしてきれいにやってもらおうと。そうですね。
僕もなんか結構そこ自分でやってたんで多分それが原因の可能性が大です。そうですね。結構そこパツパツに入ってるんですね、ケーブル。ですね。あ、そこ手で外れるんですね。ですね。はい。今やってる作業がですね、前使ってた純正のステー丸ごと交換するミラー型ドラレコを外してもらってまして、ドラレコ本体、カメラなど剥がしてから新しいのを取り付けてもらいます。ほとんどの人はドラレコ外して交換するとかめったにしないと思うので、この作業は短縮できるので作業時間も短縮できると思います。ああ、なるほど。だからここのケーブルをなんか入れ込んどるんですね、この中に。ああ、こんだけ普通はないんですけどね、ここにまとめすぎてるね。ここにまとめすぎてます。ああ、それかいろんなもんつけてるせいなのか。ああ、それはありますね。レーダーついてるのとレーダーの線とか、前後でこう逆についてるっていうんかな。ああ、これの後につけたやつの線が邪魔してるのかな。あ、なるほどですね。っていうような。簡単ですよこれ。お、それでめちゃくちゃ早いですね。これ僕自分でやって多分30分ぐらいかかったんですけど、ね、早っ。これでちょっともう拭くだけで終わり早っところなんです。プロは違いますね。あ、でそれで拭いてもう終わりと。そうですね。早いな、早いな。これ素人がやったら30分かかりますね。下から這わせていく感じですか？そうですね。下から這わせれたら一番ベストなんですけど、ものによっては下から這えないぐらいこう配線が短いとかあるんで、ものによってはなんですけども、基本的には上にカーテンエアバッグがついてたりとかしたらできるだけ避けたいところであったりするところですね。ケーブルを天井の隙間に通すやり方は正直めっちゃ簡単で、ちょっと前に動画にしてまして、素人の僕でもできるんですが、この下のパネル剥がすのはどう見てもレベル高いのでやりたくない作業ですよね。ここがベテランと素人の差が出るところだと思います。知らんけど普段って大体どれぐらいなんですか？ドラレコの取り付けでいうと。車種にもよるけども、全部が完了するまで言ったら3時間ぐらいがありますかね。まあ早いものになったら1時間とかで終わるやつもあるんですけどね。なんで出張ってことなんで、家まで来てもらってですね。それこそ家の中にいて終わればピンポン押してくれると。そうですね。めちゃくちゃ楽ですね。受けてますね、それが。いいですね。ここからはですね、前に別の業者に取り付けてもらったバックカメラを外して配線も取って、今回のバックカメラを取り付けてもらいます。これ素人が作業する時にそこのゴム通しが一番難しいんですかね？まあそうですね。僕もだいぶ苦労した方なんで、昔はもうね1時間2時間かかったこともありましたよね。いいゴム通すのにですね。やっぱそれぐらい難しいんですね。僕昔一回自分でやったことがあって、ちょっと大変やったんで。大変ですね。大変ですね。早い。こういうのを前からされてたんですけども、そうですね。これ前つけてもらった時そんな付け方されてはったんですけど、こういう形でやってたら、ここに、電気が通った場合にここが鉄板になって、ショートする可能性があるんですね。なるほどですね。もう一つが、こうやってたらこっから水がこう入る可能性が、これを追い越してくる可能性があるんで、これはやるであればもう下からですよね。下からやったら入ってきにくいんで水が、でもショートの可能性は下からでも一緒なんで、できれば裏側から取ってくるっていうのが一番ベストですね。はい、ありがとうございます。養生は傷つけないようにですか？ですね。傷がつきやすいんで。その穴を通す。向こう側は水通らないんで、こっちにつなぐんですね。へー。素人が取り付けるとよくあることなんですが、水平やと思ってカメラ貼り付けたら実際ちょっと斜めになってて見え方おかしいとかあるんですが、ベテランにお願いすると水平や見え方を考えて綺麗に貼ってくれるのもいいところかなと思います。最近某有名カー用品店でドラレコ取り付けをお願いしたら、あまり経験のないバイトの人が取り付けて仕上がりが微妙だったなんてレビューよく見ますが、セイビーはそもそも合格率 20% の試験に合格した整備士だけが来てくれるので安心して任せられますね。ちなみに今窓の
中央についてるカメラは僕が DIY で貼り付けたドラレコになります。なので貼るだけなら本当誰でもできますが、やはり配線まで綺麗にしようと思うとプロにお任せするのが一番ですね。取り付けが終わったら一旦そのアプリで撮影してちゃんとやってるかっていうのを記録してると。そうですね、本部に報告をして間違いがなかったかとかいろいろそういうのが本部でチェックされてるもんで、で自分らの確認としても写真を撮って残してっていうとこですね。はい。その赤いやつ何なんですか？エレクトロタップになるんですけども、これは2ブレード言ってブレードが2つあるんですね。1ブレードのやつは接触量を起こしやすいんですけども、整備としてはこれを必ず使用する場合は使用するという形になりますね。でこういったパーツ代も含まれてるんですかね？ですね。全て、含まれてるんで込みの値段でやってくれると。はい、はい、もうその中に先ほどのバックの連動線入れ込んだ。そうですね。一応仮止めでとりあえず置いといて、はい、次前に行きます。ここまで来たらですね、もう取り付けも終盤になってきまして、純正交換タイプのステーとドラレコ本体を組み合わせて車に取り付けになります。普通のドラレコに比べたら手間増えますよね。そうですね。ミラー型の土台ついてるタイプはちょっと普通のより手間かかりますね。かぶせるタイプだと普通のドラレコとあんま時間変わらない。そないに変わらないですね。はい。ああ、なるほど。それでケーブルが見にくくね、内蔵式というか、どんどんこう見えなくなっていくっていう状態ですね。これ見てると素人じゃちょっとしんどそうですね。しんどいですね、これはね。絶対 DIY でやらん方がいいですね。そもそも多分工具がないですよね。ないですね。いろんな工具いりますからね。ですよね。これは取り付けお願いせんと無理やな。前後とも配線ができたら最後に前後カメラの貼り付ける位置を確認して綺麗に貼り付けてもらいます。このリアカメラ貼るときに何か注意するところとかあるんですかね？ワイパーの通る範囲にカメラのレンズが向くようにっていうのが、一番ですかね。水玉がはけないと水玉で文字が読めないとか出てくるんで、それだけ注意はしていただいて、あとは熱線のところにあまりかかりにくいように。かかりにくいように。はい。で、そうやって角度調整して画面見ながら。そうですね。で、それで最終のそうですね。最終の確認を自分と本部との確認ですね。終わりました。ありがとうございます。ありがとうございます。めちゃくちゃ早かったですね。ありがとうございます。できるだけ早く切るように頑張っています。ありがとうございます。はい。配線も過去一できればよかったので本当ありがとうございます。大変助かります。はい。ありがとうございます。はい。じゃあ最後になんですけど、セイビーさんの方から何かあればお願いします。そうですね。今回のようなミラー型ドラレコや車検などっていうのが出張でできるというのは本当に便利ですので一度お試しください。今回取り付けしたドラレコなんかも整備本部でマニュアル化されて全国の整備士に共有されていますので、お客様からのお電話やチャットの対応は全て知識の豊富な整備士が対応しておりますのでご安心ください。皆様からのご依頼お待ちしております。はい、いかがでしたでしょうか。綺麗に配線しなければ素人でも天井の隙間を通せば結構簡単にいけるんですが、天井の内張りを剥がす時に壊してしまったり、特にこの横にあるピラー外す時に中にあるプラスチックの爪が折れたり、電源ケーブルの端子の加工とかできない人は整備に頼むと最近カー用品店に多いあまり経験のないバイトではなく合格率 20% の試験と面接を通過した厳選したベテランに取り付けてもらえるので忖度なしにおすすめですね。気になる料金なんですが整備のサイトがあるのでそこから見積もりを取れるようになってます。全部スマホでできまして、今から流れをお見せすると概要欄のリンクから飛んでもらえるとこの画面になりますので、少し下にあるドライブレコーダー取り付け、これを押してもらってさらに下にスクロールすると予約へ進むと出てくるのでそれを押します。あとは国産か外車なのか選んで取り付けるタイプの選択。今回はミラー型なのでミラー型を選択。ミラー型の場合は23,000円。この値段出張料金込みなのでだいぶ安いと思います。参考までに調べたところオートバックスで持ち込み取り付けをお願いすると2万円から3万円ぐらいかかるそうなのでだいぶコスパはいいと思います。
ます。正直カー用品店でドラレコ買うとぶっちゃけ高いですし、選べる機種も限られるので Amazon で買う方が安く買えます。下手したら同じドラレコなのに1万円以上の価格差があること平気であるので、これからはネットで安く買って家で取り付けてもらうのがスタンダードになる気がしますね。実際使ってみて便利だなと思ったことは、セイビーだと取り付け作業中は家の中にいて、作業が終わったらピンポンか電話してもらえるので、わざわざオートバックスまで行って作業終わるまで待つ必要ないので、ほんと忖度なしにめっちゃ楽です。また誰かしら家にいて、その人が免許を持っていなくても、整備士が家に来たら車の鍵を渡せばあとは全部やってくれるので、平日は仕事で対応できないけど、家の人に鍵渡すことだけ頼めれば全く問題ないです。取り付ける場所ですが、家以外だと近所のパーキングなどでも取り付けることできるそうなので、詳しく話を聞きたい人は整備に電話するか、電話が苦手な人は LINE やチャットでも相談できるので、ぜひどんな感じか聞いてもらえたらなと思います。今回紹介した整備公式ページのリンクなどは動画の下にある概要欄にリンクを貼っておくので、気になった方はリンク先からどんな感じか見てもらえたらなと思います。スマホで概要欄を見る方法ですが、今見ている画面で動画のタイトルをタップすると下の画面が切り替わって、少し下にあるもっと見るを押すと概要欄が見れますので、ぜひ参考にしてください。こちらのチャンネルではスズキのスイフトスポーツに関する動画やカー用品、洗車グッズ、ドラレコなど車に関することを発信していますので、この動画が参考になったと思っていただけましたら、ぜひチャンネル登録といいねボタンを押していただけるとだいぶ助かります。また最近メンバーシップも始めて、メンバー限定でオフ会とか淡路島か関西近郊ツーリングを予定しているので、ぜひ定期的にツーリングとか楽しめるイベントを企画しますので、メンバーシップの詳細も合わせてぜひ読んでもらえたらなと思います。ということで、また次回の動画で最後まで見ていただきありがとうございました。